世界のジャパンチャンネルへようこそ。ナビゲーターのエリです。自分の名前にどんな意味が込められているか、両親から聞いたことはありますか？今回は日本人の名前に関する話題と、それに対する海外の人々の反応をご紹介します。この動画では今まで知らなかったことや参考になる情報をたくさん盛り込んでいますので、ぜひチャンネル登録と高評価ボタンを押していただき、動画を楽しんでいってください。それでは行きましょう。古来より社会生活を送る上で欠かせないものである名前。元号が大正に改元された時には正の字が、昭和になった時には小の字が人気になるなど、男女ともにトレンドとなる名前は時代によって移り変わっています。ちなみに最近のランキングでは、元号の令和の文字は関係なく、男の子は蓮、そう、湊、青が、女の子は紬、凛、葵、美代など、一文字の名前の人気が高いようです。そんな日本の名前に関して、以前海外のネット上で、日本とは縁もゆかりもない外国人が子供に日本人の名前をつけても問題ないのか？という投稿がされ、話題を集めていました。近年、日本文化の影響を受けてか、我が子に日本的な名前をつけたいという外国人の親御さんが増えているようですが、この投稿に対して海外の人々はどのように感じているのでしょうか。早速聞いてみましょう。スタジオの白鳥さん。はーい、こちらスタジオの白鳥さんです。今回こちらには4カ国の方々にお集まりいただきました。長く付き合うことになる名前ですが、どのような意見が聞けるのでしょうか。早速聞いていきましょう。縁もゆかりもなくたって、子供には好きな名前をつけていいんじゃないかしら。悪いことではないでしょ。僕も全然悪いことじゃないと思います。ゆかりがなくても日本が好きな人は世界にたくさんいますし、そういった人はきっと日本の名前がつけたいですよね。そうかな。日本人じゃない人が日本の名前をつけることに俺は違和感を感じる。日本人の血が流れてるならまだわかるけど、そうではないなら変だからやめた方がいいよ。なんでダメなのよ。西洋人っぽい名前の日本人だってたくさんいるじゃない。それならその逆だって問題はないと思うけど。だって変わった名前だと学校でからかわれていじめられるかもしれない。そういうリスクを減らすなら、その国に合った名前の方がいいってことだよ。私の幼なじみが日本っぽい名前の達也だったけど、みんなと仲良かったよ。それに気にする日本人はいないと思う。むしろ喜んでくれるのがほとんどな気がする。喜ぶだって？そんなわけないだろう。それに文化東洋だって言われるかもしれないぞ。ああ、それなら大丈夫よ。日本人はこういうことに対してかなり寛容だから。それに彼らは文化東洋について議論すらしない。もし外国人が子供に日本の名前をつけたら、日本の人たちは驚くかもしれないけど、内心ではきっと喜んでくれる。名前って一生付き合っていく大事なものだろ。それなのに日本は大丈夫なのか。それが本当ならすごいな。ちなみに私の甥の名前はジン。彼の父親が日本漫画の大ファンで、それで日本人っぽい名前が付けられたの。確かハンターハンターから取ったって言ってたかな。友達に日本人がたくさんいるけど、みんなかっこいいねって言ってくれてるよ。へえ、そうなのか。俺の国は他の国の名前を参考にするどころか、自由に決めることもできないんだ。だから海外の名前を取り入れるなんて発想なかったよ。ちょっと待って、子供の名前を自由に決められない？名前ってみんな自由につけられるんじゃないの？いや、ギリシャは違う。自由に名前をつけるんじゃなくて、成人の名前をつけることが一般的なんだ。しかも祖父母の名前を引き継ぐ習わしがあるから、親族中に同じ名前がということもよくあるのさ。そうなの？全然知らなかった。でもそれなら外国人が日本人の名前をつけるのに違和感を感じるのも当たり前ね。そんなに驚かれると思わなかった。
俺の国ではこれが普通だからね。ちなみに親族の中にヤニスって名前が3人いるよ。親族に同じ名前が3人も。すごいね、それは。そこに日本の名前が入ったら浮いてしまうのもわかる気がする。インドだと赤ちゃんが生まれた後にその家かかりつけの占い師に占ってもらって名前をつけることが多いんだ。だからギリシャとは形は違うけど自由に決められないのは一緒だね。インドもなの？はあ、驚きの連続だわ。私の国は移民が多い多国籍の国。だから名前はみんなバラバラなのが普通で、その中で生きてきた。でもある程度決まっていることもあるのね。そうなんだ。行ってみたいな、オーストラリア。ちなみに今のインドでは神様の名前、ラクシュミーとかガネーシャが人気だよ。神様の名前が人気。結構派手なのね、インドは。ドイツは基本的には自由で、子供の命名について法的な決まりはないよ。でも子供の最善の利益と幸福を保護するという決まりはあって、提出された名前を戸籍局が却下することもある。国がその名前はダメって言えるんだ。ちなみにどんな名前がいけないの？そうね。例えば子供の人格を否定したり嘲笑の対象となるような名前はダメ。過去に却下されたので言うと、お尻を意味するポポとかね。あと広く普及している地名やブランド名もダメ。これは確かマクドナルドとかニューヨークが却下されていたわ。ニューヨークってつけようとした親、なかなかすごい。でも各国それぞれの特徴があるのが分かってなんだか面白いですね。俺も知らなかったな。それぞれの事情が知れてよかった。ただ海外だと日本の名前をつけたとして就職活動の時とかに影響を及ぼさないかな。やっぱり馴染みのない名前はどうしても目立つじゃん。ああ、それはあるかも。エマとかエミリアの中にリンとかがいたら絶対目立っちゃうね。容姿がアジア人ならわかるけど、ヨーロッパだったらざわざわしそう。漢字にしないっていうのはどうかな。リンならそんなに違和感を感じなくない？おお、本当だ。太郎よりも太郎の方が自然に感じる。原因は漢字だったんだね。太郎は有名だから違和感ありすぎる。要は海外でも通じそうな日本の名前はありってことだね。そうそう、ちゃんと調べてつければ外国人に日本の名前をつけても立派に育つし就職もできるわよ。もし名前でその人を拒否する国があるならオーストラリアにおいで。ギリシャやインドなどある程度方向性が決まっているというのは私たちからすると驚きでしたね。皆さん様々な意見をありがとうございました。ちなみに他にも海外からは次のようなコメントがありました。日本人の一般的な容姿とは違う場合、どちらかの両親が日本人なのか聞かれるかも。どうしてもつけたいならミドルネームにするのはどう？自分はヒスパニックだけどミドルネームはさくら。ママが10年間日本に駐留してた経験があるから。だから意味があるならいいんだと思う。私のおいとめはアングロサクソン系だけど日本のミドルネームを持ってるよ。義兄が長年日本に住んでいて、日本や日本の友人、恩師たちの存在が特別なものだったから敬意を示したかったんだって。ダメって法律はないんだからいいと思う。けど容姿がアジア系じゃなくて名前が例えば健太郎とかだとかなり目立つかもしれない。問題ない。タイに愛子という名前の少女がいる。彼女の両親が日本のことが大好きだからつけたんだって。あとドイツ人の同僚も愛子だった。彼女の場合は当時両親が日本で仕事をしていて、その影響で日本名になったみたい。文化東洋って本当にくだらない。世界中で洋服が着られなくなっちゃうじゃないか。日本人も英語名を使えるように文化をシェアするのはいいことだと思うけどな。日本人は違和感を抱くことなくいろいろな英語の名称を日常的に使ってるし。外国人が自分たちの子供に日本名をつけることは日本人の子孫としてはあまり好きではないかな。日系ブラジル人のコミュニティではミドルネームに日本名をつけることが一般的だけど、それは祖先とのつながりを意味してる。意味があって特別なものなんだよね。
ハワイだと日本人名をつけるのは珍しいことじゃないぜ。最近は伝統的ではない名前をつける親も多いし、眉を潜められる機会はないはず。ヨーロッパと日本の名前は意外にも重なるところが結構あるんだよね。ちなみに自分の名前のドラはドラえもんから取られた。僕と妻は娘にエミって名付けた。日本語でビューティーって意味があるんだ。誰も日本由来とは気づかないだろうけど。個人的にはありだと思う。イタリア人の友達は英語名を持ってるし、私はスペイン系の名前なんだけど、最近ではイタリアでトレンドになってるよ。息子の名前はレンだ。僕ら家族は日本人じゃないけど、子供の頃に暮らしてたから日本語が話せる。ハスを意味する言葉で、仏教徒だからそう名付けた。日本で暮らしてる身として言わざるを得ない。日本人は全く気にしないよってね。こういうことは日本人に直接聞くべきでしょう。自分の名前はジョーなんだけど、その名前がない大陸を探す方が難しいくらいだ。白鳥さん、ありがとうございました。海外の反応を聞いて、世界の人々の名前や由来が気になりましたね。子供の名前といえば、国内でたびたび話題となるキラキラネーム。その意味は一般常識では思いつかないような名前や読み方を広く指す言葉で、ピカチュウ、プー、ムーミン、ジバニャンなど人気キャラクター名に漢字を当てる例も見られます。戸籍法には名前に使用できる漢字についての定めはありますが、読み方についての規定はなく、自由に読み方を決められるため、こうした名前でも法律上問題はないのです。また最近ではグレイト、さやかといった完全に当て字のため読み方がわからない名前や、アース、フェアリといった意味を誤っている名前も実在するのだとか。実際に実在する名前なのか少し疑いたくもなるキラキラネームに対して、世間は名付けられた子供がかわいそう、親のおもちゃのように扱われているなど、おおむね批判的な意見が多数です。そんな名前が増加している理由としては、協調性ではなく個性重視の教育、ゆとり教育による学習量減少、核家族化による親族の不介入、ゲーム・アニメ世代の成長、マタニティハイの影響、ペット・アクセサリー化、これらのような様々な要因が考えられます。そんな奇抜な名前が登場しだした背景には、親が子供の名前を決める手順に変化が生じていることが考えられていて、流行り出す前までは画数などを気にして名前を決めている方が多かったようです。しかし近年は先に名前の読み方を決めてから漢字をつけるケースが増えているのだとか。こうして変化していった名前のあり方。ここからは実際に話題となった実在のキラキラネームとその後について2つのエピソードを紹介していきます。悪魔。最初に紹介するのは、悪魔と名付けられそうになった子供と名付けたかった親のケース。一般的に見れば悪魔という名前はマイナスのイメージでしょうが、親にはきちんとした考えがありました。悪魔という特殊な名前を付けられることで、子供は嫌顔でも注目を浴びます。この注目が子供にとって良い刺激となり、バネとして向上し成長するという意味を込めたそうです。確かに言い分としては理解できなくもないのですが、裁判所は子供がこの刺激をバネにしてプラスとして跳ね返すには、通常で求められる以上の並々ならぬ気力が必要とされるとして、この名前の届け出を拒否することを正当としています。その後、悪魔という名前で役所に打診しましたが、これも却下され、別の漢字を使った悪という名前で決着がついています。王子様。もう一つの事例は、王子様という名前を親に付けられた男性について。名前を付けたのは男性の母親で、誰にも相談せずに役所に提出したそうです。
自分にとっての唯一無二の存在、私にとっての王子様、そのような思いを持って名付けたそうですが、男性はこの名前で恥ずかしい思いやいじめを経験してしまいます。例えば身分証を提示しないといけない場所で本名ですかと疑われたり、見ず知らずの人からあ、王子様だと笑われたりしたのだとか。そして男性が中学3年生の時、読んでいた大好きな漫画で登場人物が名前を変えるエピソードがあり、これがきっかけで名前の改名について調べるようになり、大学入学前に改名の手続きをします。男性はこの名前が原因で惨めな思いをした経験がある。今後このようなことが起きないために改名したいというような趣旨を申請書類に書いて提出し受理されました。以上、2つの名前に関するエピソードをご紹介しましたが、実はキラキラネームは日本固有のものではなく、海外にも存在していて、日本と同様に物議を醸していることがあるようです。アメリカの赤ちゃん情報ウェブサイトによると、数年前まで銃に関連した名前が急増していたようなのでご紹介します。キャノン、トリガー、シューター、キャリバー、マグナム、ピストル。日本人の感覚からすると、子供に銃の名前なんてと思ってしまいますが、さすが銃大国といったところでしょうか。また銃だけでなく、日本でも馴染み深い IT 用語が名付けられたケースもありました。しかも IT 用語は一定の人気を得ているようです。 Google、 Facebook、 Excel、 ハッシュタグ。こちらも衝撃的な内容で、日本ではない発想のような気もします。名前は一生付き合っていくものなので、キラキラネームの場合、受験や就職活動が不利になるという傾向があります。周囲と違うキラキラネームの子供はいじめの標的になることもあり、困難を経て就職した際も恥ずかしいから、いじられるから、取引先に悪い印象を与えるからなどの理由で本名を隠すために通称を使わざるを得ないケースもあるようです。現状の法律では通称の利用を制限するルールはありませんが、履歴書や契約書への使用は NG。 こうなると改名という手段を取るしかありません。ちなみに改名は15歳から本人のみでの申請が可能で、方法には大きく分けて2種類あり、読み方を変える方法と名前そのものを変える方法があります。読み方を変える場合は比較的簡単とされ、役所の窓口で完了する一方、名前そのものを変える場合は家庭裁判所の許可を得る必要があり、その条件もぐんと高まるのだとか。自分の子供に辛い思いをさせたい親はいないと思います。名前はその個人が一生付き合っていく大切なもの。日本でも海外でも子供のためになる命名が一番大事なのかもしれません。動画を最後までご覧いただきありがとうございました。この動画が少しでも良かったなと思っていただけましたら、グッドボタンとチャンネル登録をお願いします。当チャンネルは毎日更新していますので、またのお越しをお待ちしています。